夏の夜空に咲いては消える光の花々。爆発、燃焼、音響、空気の振動、鮮やかな色彩、どれもが人の元気の感情を示し、陶酔へと誘ってくれる。花火の芯の良さは、間近で味わわなければ決してわかるものではないと言われており、花火は人工の大衆芸術でありながら、人を純粋な感動へと導いてくれる。花火は夜空に賑わいと華麗なる輝きを醸し出します。さあ、花火を楽しんでください。瞬間の美に寄ってください。光と色彩に満ち、体に響く大きな音。間近で見た時の新鮮な驚きと感動は、皆様の心の中にみずみずしく残っていくことと思います。日本花火の頂点に立つ花火師の皆さん、本日はその中から愛知県磯貝煙火店の皆様に打ち上げを担当していただきます。お客様に驚きと感動を与えるのが生きがいという花火師の皆さん、本日は次の成果を存分にご披露していただきたいと思います。大変長らくお待たせをいたしました。長島温泉花火大競演スタートいたします。まずは大玉天滅市錦カムロギ区からスタートいたします。続きましてようこそいらっしゃいましたオープニングスターマンです。はい、ウェルカムスターマンいかがでしたでしょうか。さあ、ここからは打ち上げ花火をご覧いただきますよ。いろいろな色や形楽しんでください。まずはおなじみの菊です。光が跡を残しながら飛んでいく特徴ですね。さあ、菊から発展した花火です。月より明るい金色に光ります。錦という花火。変わりまして銀という花火。これは錦よりもさらに強い光で白く輝きます。ここからは色がついた花火、青。紅という花火、花火用語で赤色を紅色という。パステルカラーができていろんな色を楽しめますね。あと緑。太陽の光が水面に反射した時のキラキラ模様、さざ波。はい、変わりまして、垂れ下がる花火といえばこれですね、しだれ柳。
白い小さな花が霞のように霞草を花火で表現してみました。霞草。今度は玉が大きくなりますよ。菊から赤色に変化いたします。菊咲紅。菊から青、そしてまた銀に変化いたします。菊咲の銀だ。真ん中に青い芯が入ります。青芯、菊咲、紅銀だ。これも芯の入った花火ですね。紅芯、錦咲、緑銀だ。今度は芯の色が銀色ですけど、銀芯、紅ボタン。タイトルがない紅霞草です。菊咲、緑霞草。ここで大玉ご覧いただきましょう。緑芯、錦咲、紅銀だ。紅芯、菊咲、青フィンランド。大玉の役の後はスターマインに変化されます。題して花火ロマン。スターマン、花火ロマンをご覧いただきます。さあ、ここからはパステルカラーの実際に花火ご覧いただきましょう。まずは湖です。パステルカラーの中でもピンクはとっても人気がありますね。はい、ピンクです。変わりまして、今度はレモン。変わりまして、今度は光が蜂のように飛び回ります。
変わってこの葉がひらひらと落ちるイメージの花、ヨーダ。変わって笛の音を奏でます。銀笛の一つ。星が二方向に飛び出すユニークな花火です。分光の曲。それぞれの光が4つに分かれます。同じプロセットでもバリバリと音を立てながら晴れる。バリバリプロセット。今度は親玉の中に小さな玉が入っている千輪。いくつもの光がリング状に広がります。ワン。5色の色が見どころのオパールです。打ち上げをご覧いただきました。さあ、ここで先ほどお子様方とお約束しました。旗もの花、いろいろなキャラクターが出てまいります。同じものを成功するために4発とか3発打ち上げます。1発でもうまくいけば大成功でございます。うまくいきましたら大きな拍手を送ってください。まずはうさぎさんからいきます。完璧にできてます。うさぎさんですよ。ありがとうございます。こういう風になる場合があるから同じのを打つんですよ。これも大丈夫ですね。うさぎさんですよ。もう一発いきます。5分ですね。はい、次は金魚さん。完璧な金魚さん、大丈夫です。まあ金魚でしょう。なかなかうまくいかないですよ。はい、本当は難しいよ。アンパンマンします。これはうまい。なかなかこれうまくいかないんですけど。成功率高いな、今日は。こうなるのが普通なんだよね。はい、大丈夫。一発でもうまくいけば。今度はハートだ。もうシンプルですから大丈夫でしょう。はい、こちらハートになりました。今日は確率いいよ、でも。今度はですね、星です。本物の星より明るい星です。5バッテになってます。もう一発でもうまくいけば成功ですからね、これは。ほら、なかなかでしょ。はい、今度は土星ですね。惑星の土星ですよ。
発の完璧に出るね。はい、どうぞ。完璧出ます。大丈夫です。ここは確率が高い。わけわかんなくなるけどね。はい、今度は蝶々さん。蝶々さんが完璧に出ました。太ってる蝶々さんですね。もう一発。はい、大丈夫。今度はお母さんの大好きなダイヤの指輪です。はい、ダイヤが何から変わるんでしょう。最後はサイコロのような立方体ですね。キューブ。久しぶりに言うの。はい、この花火ご覧いただきました。今日は確率良かったですよ。それでは大玉君、まずは彩色千輪菊です。もう一発、銀千輪菊です。大玉2発ご覧いただいた後は岩花火に点火されます。立たないようにそのまま座って皆様方の目の前ご覧ください。さあ、それでは花火のツリーからいきましょうか。
庭園の花火をご覧いただきます。さあ、ここからはスターマンをご覧いただきます。サマーリングコレクションです。スターマインサマーリングコレクションをご覧いただきました。ここからは磯貝演歌店のお箱でアート・オブ・花火。まずはミラーボールからご覧ください。3つの色違いのリングをデザインしましたディスクという花火です。玉を5つの輪切りにしてグラデーションで色分けしております。広がった白い壁がふわっと消えていくところが魅力的ですね。光のオブジェ。三重のリングを立体的に重ね、原子モデルを表現しております。アトミックリングのデザインを基調にアレンジした色分けが特徴の花火はファッションリング。ミルクを垂らした時に現れる王冠状の継承、ミルククラウンことに表現しました。ミルククラウン。8つの小さな輪が空面に沿って現れます。リングデザインの一つはカラーボール。美しい輪の世界観に特徴的なマンダラを花火で表現しています。マンダラ。光の反射によって美しく見えるダイヤモンドを表現しましたブリリアンカットダイヤモンド。ここからは大玉の5連発ご覧いただきましょう。まずは万華鏡から。変わりましてスロークリスタル。3発にはコスモ。
初代演歌での大表記創作花火の傑作と言われております光の宝石。最後は八重心変化に真ん中に芯が2つ入ってますよ。お楽しみをいただきました長島温泉の花火大共演もいよいよクライマックスを迎えます。皆様方も今か今かとお待ちかねでございましょう。フィナーレはもちろん豪華絢爛驚くます大絵巻でございます。お待ちの様大スターナイン天下です。いかがでしたか。なんか私たちから見るとやってきそうなく言ってるんじゃないかと思ったら、いやいや本当にいつもなら豪華な伊勢湾演歌店の皆様には大スターマンでございます。これをもちまして本日の花火大共演は終了とさせていただきます。なおお忘れ物ないように皆さんもう一度身の回りの品ご確認お願いいたします。